っちの方が難しいやろ。はい。場所的にもボコボコなっとんですね。ビーム温度か。どう入ってるの？こう入ってるのか、ビーム。横に入ってるのか、横。下にちょうどどこか。まあやっぱ縦なし狙ってるやろ。キンキンやんけ。出してきたか。髪がいつも言うようなちょっと低いぐらいにしとかんとってやつや。一回見てもらいます。お、心配。もうちょっと出さなあかんわ。もうちょっと、はい。でももう出しすぎたらこれ最悪やから、もうちょっと出せば、もうちょっとここのこの R あるよとこれ、もうできないから、もう安いからよ分かるわ。こういったやつが出て次高い低いがはっきりするから。はい。PIC チャンネル。
だいぶ張り出た。はい。さっきみたいに指押してみて。大丈夫やな。オッケー。
ええんちゃうんえあ、ここがっそり低いんですね。あ、低いんか。多分触ったらすごい。あ、これがちょっと。もうちょっとだけ出して。全体的にまだ低いか。低いですね。
出しすぎてボコボコってなりそうな感じ。なんかこんなに間違えてるんですよ。ここがこの辺が当たってるんですけど、この辺が全然当たってないんで、ヤスリが低いってことか。板金塗装業界盛り上がれ。チャンネル登録もよろしくね。